東京マルイフェスティバル2024最後の新製品はこちらです。ガスブローバッグの新作ハイキャパ 4.3DOR です。今回の 4.3DOR はコンペンセーター用ガスポートを造形した新型スライドに握り心地を追求したラウンドタイプ新型グリップを標準装備、さらにマイクロプロサイトの搭載位置を前進させたバックアップ用リアサイト付き新型マウントベースが付属しています。以上が3つの新製品でした。最新の情報は東京マルイ公式の SNS 等でご確認ください。